私は名字が4回も変わりました。擦り切れる日にも、血のつながらない親子たち。私みたいなママがいたら嬉しい。二つの家族には命がけの嘘がある。え、物語のラスト、なんで気づいてあげられなかったの。想像を超える絆に驚き涙する。そしてバトンは渡された。実はあなたに伝えておかなければいけないことがあります。令和最大のベストセラー、ついに映画化。どうして森宮さん再婚しないの。それは優子ちゃんをさ、嫁に出すまでは父親としての使命を全うしなきゃさ。ねえみーたん、私みたいなママがいたら嬉しい。うん、なんかいいな、そういうの。お互いを尊重できて、実の親子よりよほどいいよ。俺のこと好きなの。ごめんねみーたん、私は最低の母親でした。実はさ。え、擦り切れる日にも走り抜けた。だいたいなんで気づいてあげられなかったの。必死で隠し通したんですよ。実は僕にも荷物が届いてね。二つの家族に隠された秘密が全て明かされた時、衝撃と感動が訪れる。そしてバトンは渡された。実はあなたに伝えておかなければいけないことがあります。